この夏、茨城独自大会でベスト4まで勝ち上がった水戸慶明。かつては水戸短大附で名を馳せ、過去に2度の甲子園出場を誇ります。そして現在のチームの強みといえば、元 NPB 出身の指揮官がチームを率いていることです。それが紀藤健人監督です。近年では元 NPB 出身の監督就任が増えていますが、紀藤監督は選手としてレベルの実績を残しています。岐阜の中京高校出身で、広島、中日、東北楽天でプレーし、通算474試合に登板、78勝を記録。現役引退後は岩隈久志投手、田中将大投手を指導しただけではなく、二軍投手コーチとして創成期だった東北楽天球団の選手の底上げに尽力し、その後 CPBL 普及塾の経営を経て、2019年から水戸慶明の監督に就任しました。そんな水戸慶明の練習の内容を見ていきます。一つずつの練習を見ていくと、紀藤監督が講師の指導に入ります。前編では実際にチェックし、フォームの指導や投球内容の指導を行います。また打撃練習の前では、元中日で水戸短大附時代の OB 春田剛コーチの指導が入ります。打撃練習前、打撃練習中の指導姿を見てもとても具体的です。元プロの指導者が2人もいるという経験、選手たちはどう感じているのか。感じます。元プロっていうのもあって、もう一から教えてくれることもあります。中学の時はバッティングにあんまり興味がなくて、投手、の方で興味があったんですけど、高校入って春田先生などに教わって興味深くなりました。一から教わってバッティングを。あ、そうなんですか。はい。春田先生に何度も言われて、1年間を無駄にしてきてしまって、それで2年生の新チームになって4番を任されて、4番のプライドがあったんで、いろいろね、死ぬ気で練習して良くなってきました。そしてインタビューをした2人ですが、小口市長は投打の中心、大垣選手は北茨城市出身で中学時代は軟式でしたが、その打棒には驚かされるものがあります。二人のプレーシーンをどうぞご覧ください。Yeah!
大垣選手はまだ1年生、178cm、116kg という鉄球の高さを見ても大爆する期待もあり、紀藤監督は呼吸も覚え、体の芯となる体幹をしっかりと鍛えれば楽しみな選手と評価しています。全体練習が終わると30分だけの個人練習がありました。紀藤監督は好きな練習をやるのではなく、自分の弱点克服のための時間ということを大前提に練習に取り組みます。そして最後に2人に秋の大会へ向けて意気込みを語ってもらいました。秋ももう少しで始まって、はい、どんなチームよりも2ゲーム目はどんなチームから見ても強いと言われて夏に臨みたいです。去年ベスト4に入っていて、はい、その決めは去年で終わりかって言われたくないんで、はい、やっぱりそのベスト4に入ったというプライドを持って死ぬ気で勝っていきたいと思います。水戸慶明の皆さん、今回はありがとうございました。秋の戦いぶりも注目です。水戸慶明の関連記事は後日高校野球 .com で公開予定です。楽しみに。チャンネル登録もよろしくお願いします。